predators いろんななんかお約束みたいになっちゃった失礼しましたかと思いました怖すぎるこんな昼間っからスピーカー音で私のIn English please ファイティングマッスルケイン小杉さんみたいになってましたけどPerfect body よしでは次行きましょうっていう意味にクソ翻訳されたんです Shitty translate まあポジポジティブ Some positive motherfucker もう私これ史上最高に意味わかんなかったんですけど This one's like a chop もともとの意味がね本当に人がおい逆に指じゃねえよごまかしてんじゃねえよ Stop! What? 指じゃねえよコーラ先輩のところにいる常連さんの名前そうなんだなるこのネーミングマイク・タイソンズ as コロナ reference Someone explain this for me でマイク・タイソンの尻を食べたいっていう人がおるんですほど説明がないとわからないっていう配信しましょう。勝負できそうじゃないですか。役だ書いてあります。そうご来店ありがとう。で、お失礼いたしました。ちょっとこれ悩んでますね。まさ笑ってんね自分でそれゴリゴリじゃねえかって言ってたんだけど分かってるそれゴリかけるゴリじゃねえかって言ってたんで多分分かってると思うんですよねあいつママさ怖っ呼吸のようにペコラを煽る息を吐くようにってことですねハートを言いますねロゼタ言いますね怖い先輩ちょっとNext me It's hard to explain so next me Jesus どんどん行きましょうランダムスバルとりあえずどこにでもいるスバルどこにでもいるスバルをスペースが空いたからってスバルパイセンを突っ込むんじゃないよランダムスバル Don't do any random Subaru Tyson because there's space What the fuck is this shit なんだよこのクソはって私がクソだよ It's a shit というわけで皆さん視聴者